はいどうも、パラプンテ J リーグサッカーチャンネルのツッツンです。ということで今回は5月のホーム長崎2勝利無得点で終わるということで、今回岡山と長崎のゲームですね、マッチレビューの方やっていこうと思ってます。よろしくお願いいたします。ということで、まあ、5月ですね、ホーム長崎これでこの試合引き分けたということで、まあ、未勝利&無得点が決定してしまったっちゅう話でございます。こうサポーター、長崎のサポーターの方がホームで沸き立つようなシーンがなかったというね、この5月の戦いになっているんで、そこはちょっとやっぱサポーターも怒っていいと思うというか、もう怒っているとは思うんですけれども、そこはやっぱ選手監督は考えてほしいなっていうのはやっぱり、ありますけれどもね。でもう一個、気になったシーンでいうと、エジカルジュニアあのシーンですね、まあ、あのシーンといってもどのシーンだって話かもしれませんけれどもね、ちょっと個人的にはエジカルジュニア、まあ、エジカルジュニアが全然悪いわけじゃないんですけれどもね、ちょっと気になるというか、現在の長崎をこう象徴するかのようなシーンが僕の中であったんで、その辺の話もしていこうと思ってますけれどもね。はい、それではこちらはメインチャンネルでございます。ね、サブチャンネルの方でも J リーグの話しております。よかったら動画概要欄からですね、サブチャンネルの方もよろしくお願いいたしますというのと、もう一個ちょっとお知らせがあってですね、ここ最近この1ヶ月ちょっとぐらいですかね、長崎、大分、北九州に関して1本ずつプレビュー動画上げていたんですけれども、ちょっと次から、戻します。まあ、昔というか、まあ、今年の3月4月ぐらいまではですね、長崎と北九州と大分1本の動画でプレビュー動画上げていたんですけれども、ちょっとまあバラバラでお試しでやっていこうということをやっていたんですけど、ちょっと厳しいぞ、ちょっと僕の時間とか、編集する時間的にこれやっぱ3本の、動画別々に撮ってっていうのはなかなか厳しいというのが、かなりちょっと自分の中で実感することがあったんで、ちょっと今度からですね、また戻そうと思います。まあ、長崎を置いた北九州に関してはプレビュー動画ですね、プレビュー動画に関しては、まあ、オールインパッケージじゃないですけどもね、一つの動画に戻そうと思います。でレビュー動画に関してはこんな感じで、まあ、できるだけね1本ずつやっていく行こうと思ってんです。ご了承くださいという話でございました。早速、この岡山戦見ていきましょうという話でございます。さということで、まず試合結果からでございますけれども、結果こちらですね、まあ、さっきも言ったけど、まあ、0対0のドローということで、なかなかねこれねゲーム内容としては点が入っていても長崎からしたらおかしくないような展開で、まあ、最後イバルボとか、海洋選手とかね、徳良選手とかどんどん投入しても 何が何でも1点を取りに行こうっていう感じは、まあ、分かったというか伝わってはきたんですけれども、しかしまあ結果としては0対0のドローで試合が終わってますね。ということでこの試合、ちょっと見ていくと、まずこちら、両チームスターティングメンバーご覧の形ですね。まあ、この試合ちょっと驚いたのが、クリスチャーノ選手がベンチ外でメンバー外であったというのはちょっと驚きですね。まあ、なんだかんだで今年のクリスチャーノ選手きっかけで、得点というのは長崎、生まれていたんとか、ほとんど多分クリスチャーノ選手きっかけで得点が入ったシーンでのほとんどと思うんですけども、ね、ちょっとあったんで、ここに来てベンチ外というのは、まあ、怪我の可能性とか、コンディション不良とかいろんな可能性はあるんですけど、ちょっと驚きでございましたけれどもね。そして、まあ、だから中途2トップがエジカルジュニアと上中選手の2トップで、あとまあダブルボランチは桑崎、加藤選手になってました。さあこの試合、ちょっと中身もっと見ていくとこちらでございますね。前半レビューということで、まあ、前半をまあ振り返っていこうっていう話なんですけれども、まあ、クリスチャーノ選手のベンチ外というのは非常に驚きましたね。まあ、J2 屈指のまあスタッツ残している選手であるんですけれども、まあ、ここに来てベンチ外ということで、まあ、怪我とかじゃなければいいんですけれども、怪我とかはね、本当、コンディション不良じゃなかったらいいんですけれども、しかしもそれ以外の理由で、まあ、ベンチ外やったら、それはそれでちょっと、気にはなるところでございますけれどもね。で、まあ、前半に関しては一応左右からチャンスメイクはある程度、できていたかなというのはあります。まあ、どちらかというと左サイドの、加藤選手ですね。加藤尻選手からそこからチャンスが生まれるシーンというのは結構あったんですけど、まあ、右も右で澤田選手が守備のところ結構頑張ってくれましたし、まあ、そんな多くはこれ得点機会とか習得チャンスにかかってはいないんですけども、この澤田選手はやっぱこう上下運動激しくできるんで、まあ、クリスチャーノ選手とはまたちょっと違う武器を持っていて、まあ、これはこれで澤田の起用というのは別にこれ悪くはなかったと思いますけどもね。でそしてまあ最初言った気になったエジカルジュニア前半のシーンですね。で、まあ、シーンとしてはですけどもね、スルーパスがエジカルジュニアに届くんです。結果としてスルーパスがエジカルジュニア選手に届いてチャンスを迎えようとしているシーンであるんですけど、これが結構際どいボールで、これもしかしたらこれエジカルジュニア先に触れないで相手ボールになるんじゃないか、ちょっとボールが流れて相手ボールになってしまうんじゃないか、ちょっと際どいシーンだよねっていうところであったんですけど、エジカルジュニア選手が頑張って相手よりも先にボールを収めてくれるシーンではあるんですけど、周りがねこれ全然追いついてきてないんですよね。これもう正直ねサポートの距離が遠いというか
か、もうなんか最初からこれエジカルジュニアが追いつけないんじゃないかっていう、ね、そう思ってたんかっていうぐらいです。なんかこう押し上げが遅い、全体的に押し上げが遅くて、結果エジカルジュニアが、まあボールキープして、で周りの上がりを待っているうちに、まあ、なんか変な感じで攻撃が終わってしまうみたいなシーンがあって、あそこちょっと割と長崎の象徴的なシーンかなっていうのはあります。あそこでやっぱエジカルジュニアならきっと収めてくれる、でこのエジカルジュニアがしっかりボールに追いついてくれる、そこから、ね、チャンスを迎えることができるっていう、まあ、味方を信じる、そこの走り、まあ、素走りというか、そこの、味方のフォロー、そこを、ね、やっぱしっかりやってないと厳しい、やっぱ点を取るというのはやっぱ厳しいんで、あそこしっかり、まあ、チーム全体として、まあ、あのエジカルジュニアであればしっかり収めてくれて、ね、しっかりこれチャンスを作ってくれるので、そこの、まあ信じる力ですね、本当分かりやすいところにはなってきますけれども、この味方を信じる力、それがあればあそこしっかりサポートに走っていたと思うんですけど、どうもこれね、ああそんな別に、ね、全体的に押し上げ遅くなるようなシーンではないんですけれども、しかしまあちょっと周りのサポートがなかったということで、まあちょっと追いつけねえんじゃないかって諦めの気持ちもあったんかなって、それぐらいちょっと残念なシーンではありました。本当ね、押し上げが遅いし、サポートはないし、本当かわいそうだというシーンではありました。というかそれが本当に今の長崎を表しているからな、まあ、シーンである意味あったんですけれどもね。で中本、周囲が信じることは大事と思いましたね。であとやっぱ加藤ひじりに感じる可能性、まあ改めて言うことでもないんですけどもね、加藤ひじり選手のやっぱ左足は特別なものがあるなーっていうのは、まあ前半後半見てて感じたんでね、まあちょっとねここからいなくなるんですよね。オリンピック代表候補の、試合の方に向かってしまうんで、ちょっと長崎から離脱してしまう、ちょっと、チームを離れてしまうということで、まあ J1 はですねこれ、中断期間に入るんですけども、これ J2 というのは、まあ試合がついていくっていう話でございまして、まあこれ加藤ひじり選手なしでしばらく長崎が戦わないといけない、まあこれ他のチームもそうなんですけどもね、オリンピック代表候補選ばれているチームは他のチームもそうなんですけど、まあ長崎においての加藤ひじり選手、本当特別な左足持っているんで、ここでのちょっと離脱というのはちょっと痛いなという感じがしておりますけれどもね。でこれはまあ前半終了直後に書いているんですけれどもね、あのやっぱチアゴアベス登場前に先制したかったなというのはやっぱ気持ちとしてあります。まあ結果として後半ねチアゴアベス登場するんですけれども、そこからまあ点を取れることはなかったんですけれども、しかしまあやっぱ理想としてはね、こうチアゴアベス絶対後半出てくるというのが分かっていたんで、前半からもっとエンジン全開で得点を狙ってほしいと正直そこは思ったんで、まあ先制点が取れていればという試合でもちろんあるんですけども、なんかこうちぐはぐしてなっちゅう感じが正直したゲームでございましたけれどもね、はい。そして後半ね、後半レビューということで、得点の匂いのしたのはラスト15分ですね。あそこは本当怒涛の攻めというかですね、結構得点の匂いがしました。でしかしもこの得点の匂いがしてはいたんですけども、やっぱり点を取ることは、できない、こうなんか雰囲気的には、ね、1点ぐらい入ってもおかしくないみたいな、まあ、シーンが結構多かったというか、こう雰囲気とかいうか匂いですね、なんか得点の匂いがチーム全体として見えたんですけども、しかしまあ得点を奪うことが、できるということで、まあ、いわゆる回を得るような怒涛にも、これは実のなるという話でございますね。で本当県庁岡山の牙城を崩せず、まあ、この試合で富澤選手ですね、ゴールキーパー富澤選手本当安定してますね。キャッチングもセービングも本当に安定したプレー見せてくれたんで、まあ、これは長崎の、まあ、希望というかですね、最終ライン、まあ、逆に、長崎が、まあ、無失点に抑えるゲームが多かったりとか、まあ、これ大量失点する試合が少ないというのは本当富澤選手の活躍も結構大きいと思うんで、この富澤選手ね本当長崎の希望ではあるんじゃないかと思うんで、今度はねもうディフェンスとかゴールキーパーとか、まあ、その辺が江川選手とかもそうですけれども、こちら 江川選手も、ね、いいオーバーラップ見せて、まあ、シュート放つシーンもあったんで、これディフェンスラインの選手の頑張りとかゴールキーパー富澤選手の頑張りというのが伝わるんですけど、あとは前線の選手がだからこれ後ろの選手の期待に応えるように頑張ってほしいと思ってますけどもね。で、まあ、結果としてだから5月はホーム、未勝利無得点ということで、まあ、加藤藤井選手、まあ、ちょっとあなたがいなくなるのはちょっと辛いんですけれども、代表で暴れてきてほしいと思いますね。で本当この加藤藤井のポジション、オリンピック代表候補で言うと、例えば、ね、浦和レッズ大畑選手がいたりとか、バングナガンでカシフがいたりとか、湘南ベルマイ畑選手がいたりとか、このサイドバックとかウィングバックとか相当これ激戦区になっているんで、本当加藤ひじり選手全然オリンピックに行ける力を持っていると思うんで、ここはアピールしてきてほしいと思ってますけどもね、はい。ということで以上になります、ね、以上パラプンテージェルサッカーチャンネルの筒井がダイアンネルトークよろしくお願いします。さら